今回ご紹介するのはフェラーリローマです。外装色にはビアンコアブスが選ばれ、純白の輝きがボディラインを際立たせ、洗練された雰囲気をまといます。内装はロッソフェラーリのレザーで彩られており、鮮やかな赤が情熱的なエレガンスを演出します。内装オプションとして LED 付きカーボンファイバー製ステアリングホイールが装着され、走りへの高揚感と先進性を同時に感じさせる空間に仕上げています。さらにパッセンジャーディスプレイが用意され、同乗者にも躍動感あふれる体験を提供します。外装には20インチのダイヤモンド研磨仕上げの単造スポーツホイールが装備されており、足元からスポーティーさを際立たせています。このローマは美しさとダイナミズムが調和した一台です。